はい、さそり座の皆さんこんばんは。アストロカウンセラーの田原です。いつも動画のご視聴ありがとうございます。今回は3月前半の星の説明とタロットリーディングさせていただきます。よろしくお願いします。はい、じゃあ一緒に見てみましょう。お願いします。フール、ソードページ、ペンタクルスの2、カップクイーン逆、カップの4、吊るし人、ソードクイーンの逆、はい、気をつけることで対策はカップの10の逆と、カップナイトと、そしてオラクルはソードナイトの逆ですね。なるほどね。ちょっと先に星の話させていただきますが、やっぱり3月っていうのは3月の3日が月食になります。月食っていうのは満月のもうちょっと強いバージョンみたいな感じで、非常にエネルギーが高いというか、緊張状態になりやすいんですね。相反するエネルギーで葛藤しやすいみたいな、そんな感じなんです。感情的に揺さぶられやすいということなんですけど、特にさそり座さんにとっては3月の2日から火星というバイタリティとか頑張っていく力とかやる気勇気みたいなのが魚座に入って、なんか自分をもっと楽しませてみたいなとか、何かに挑戦したいな、人生を自分の好きなように作っていきたいなみたいなエネルギーになってくるんですね。なので普通に遊びますとか楽しみますだったら全然楽しめる時なんですけど、なんか楽しむだけじゃなく遊ぶだけじゃなく、なんか有益なことをしたいみたいな、なんかすごく役に立つことを自分が遊びのように楽しみながらやりたいんだみたいな、そんな感じがあるのかもしれません。そして3月の6日の夜なので、ほとんど3月7日ぐらいだと思うんですけど、そのあたりから金星というね、社交性とか愛情とかお金とか豊かさというものを示すものがお羊座に入るので、さそり座さんにとっては日常生活が安定してくるとか、日常生活に喜びが入ってくるよっていうふうにも言えるんです。そして3月11日からね、逆行していた木星がやっと順行に戻るということで、何かこの3月の前半を通して3月の20日ぐらいまでの間に、自分が進むべきヨットの方向が変わるみたいな感じかもしれません。これもしかしたらもう前回の2月の17日の日食のあたりから実は方向は変わってるのかもしれませんね。急になんかいい話が来るとか、自分の予想してたのとは違うけど結果それはすごく良かったっていうことがあったんじゃないかと思うんですけど、その方向転換とか新しい話の流れになんとなくカードで見るとまだ気持ちがついていってないみたいな感じがあります。でもそれは仕方ないことなんです。流れって大体通り過ぎてからあの時こうだったなみたいなことを感じるぐらいのものなので、そう感じなくても全然大丈夫なんですけど、ただ星の流れでいくと3月の20日までっていうのは非常にクリエイティブで、自分が進みたい方に進める、何でも生み出せる、チャレンジしたいんだっていう気力や準備が整っている、走っていきたいんだみたいな、挑戦したいんだっていう気持ちがあるけど、何か自分がその携わっていることに対しては不満が出たりとか、いやなんかこれじゃない気がするとか、いやもっともっとこれだっていうものにやりたいんだみたいな感じで、いろいろ探したくなるみたいなこともあるかもしれません。なぜかっていうと、やっぱり少し前に何か大きな決断をされたような気がして、それがやっぱり後を引いてるというか、なんて言うんでしょう、人ってそんなにね簡単にすぐに気持ち切り替えられないですよね。なので自分が本当に大きな決断をしたからこそ、もしくはそれが予定変更になったからこそ、もう少しそれを自分の中に収める、納得する時間っていうものを持つのが本当はいいのかもしれませんね。なぜならばやっぱり全てに対してこれはちょっと疑いの気持ちが出てきてるというか、今度こそ失敗しないようにとか、ちゃんと情報を確認して納得してからじゃないとやっちゃいけないんだみたいな、すごく慎重になってる感じがあるんです。で現実的に何かを起こしていくときに慎重にいろんなリスクを考えて進めていくっていうのはいいことかもしれないんですけど、自分自身に対してももしかしたら疑い始めてるかもしれない。自分の喜びに対してもなんか正当性を見出そうとしてるみたいな、何にも考えずに普通に喜んでいいんですけど、そこに何かの理由をつけようとしてるみたいな感じもあるので、本当にもっと気楽でいいよっていうことと、そんなに自分をプッシュしなくても
きちんとね収まるところに収まって準備ができたら動き出すよっていうことを忘れないでおいてください。なのでなんとなくこう本当はもっと早く進みたいのに進めないことに対しての不安とか苛立ちなのか、それともこんなになんかそういうことが見つからないということへのこう焦燥感みたいなのかどうかわからないんですけど、なんとなく気持ち的に少しモヤモヤしてる感じがするんですね。やっぱりこのカップのクイーンの逆っていうのは、カップのクイーンっていうのは本当にクリエイティブで豊かで愛にあふれた感じの人なんですけど、それが今逆になってるってことは、なんかそういう自分を忘れつつあるみたいな、私ってもっとそういう人だったのになんか今ギスギスしてるなとか、なんか今ちょっと防衛の方に走ってるなみたいな感じがあるかもしれません。そしてここから先カップの4ということで、誰かから差し出された提案とか喜びに対してなんか素直に受け取りたくないみたいな感じがあるかもしれませんね。でまあいいんじゃないですか。それはそれでご自身の何かやっぱりまだ完全に消化してない何かがあるって感じがして、それまではご自身の好きなように納得いくように自分を許してあげるっていうのもいいかもしれません。でもどこかで早く何とかしなくっちゃみたいな気持ちで自分を責めたくなるのか、でも身動き取りたいけど取れないんですみたいな感じもあるかもしれません。なのであえて止まってみるとか、あえてストップするからこそ感じるものがあるっていうところに焦点を当ててもいいのかなと思いました。やっぱりここでもソードのクイーンっていうのが出ていて、やっぱりまだモヤモヤしてるんですよね。ここで出てきてる自分への疑いがまだ消えてない状態なので、であればその無理に何かを推し進めなくてもいいし、特に気をつけてもらいたいのが自分で自分をせっつくっていうことをしないでほしいなと思います。自分でゆっくりすることを許可するっていうのかな。自分がやりたいことを何でも許可してみるっていう感じです。自分のためにこう一見世の中では有益なこととかなんかポジティブなことをやらなくちゃみたいな感じがあるかもしれないですけど、何の役にも立たないとにかくダラダラするとかでもいいし、今自分はそれが必要なのであればそうするとか、あえてこう何もない時間っていうものを過ごしてみる、その中で感じることを感じてみるだけでいいのかもしれません。スパーンとなんか答えが出ることだけがいいことじゃないので、あえてそういうモヤモヤ感だったりとかこう決められないこともそのまま俯瞰して感じるっていう現実意識がある状態の瞑想状態みたいな感じですよね。瞑想ってこう瞑想してる時でいろんな感情浮かんでくるけどそのまま流すってするように、今現実を生きてる中でいろんなことを感じるけどそれはそれで流す、受け入れるみたいな感じかもしれません。そして3月の21日までは水星が逆行してるっていうこともあって、自分の考えもやっぱり行ったり来たりしやすいんですよね。なのであえてそれを何としてでもプラスに持っていかなくちゃっていうふうにしなくてもいいかなと思いました。で対策として言われているのが気をつけてねって言われているのがやっぱりこう今すでにある喜び、嬉しさとか家族のありがたさとかその恩恵あるんだけど、それを素直に感じたくないんだみたいな感じもあり、でまたここでも誰かがすごく気にかけてくれてて声をかけてくれたりとか、ここでもそうなんですけどね、誰かが何かを申し出てくれたりとかしてるんだけど、なんか理由は特にないんだけどなんとなく嫌みたいなのか、そういう受け入れたくないみたいな気持ちもあるかもしれません。でもすごく関わってくれてる人は誘い座さんのことを思ってるんだなっていうのを感じます。そしてオラクルがねソードのナイトなので、なんか本当は情熱を燃やしていきたいんだとか、もっと熱中したいんだとか没入したいんだみたいな気持ちがあるかもしれないけど、なんかそうなりにくい自分に戸惑っているって感じかもしれません。でもいいんですよ、そういう時があっても。もう月食だもんみたいな感じでもね7日ぐらいから3月の7日ぐらいから10日ぐらいになるともう本当にだいぶ緩んで楽しくなってきたりとか許せるようになってくると思いますので、その流れのままに言っていただいたらいいかなと思いました。ちょっと仕事のこと見てみますね。お仕事、ラバーズ、ワンド10、
ペンタクルズのページということで、仕事に関しては選択肢がいくつかあって迷っているっていう感じがします。もちろんなんかせっかくだからやってみたいなとか、こういうの携わってみたいなっていうことがあったり、新しい取り組みがあるのかもしれませんね。ただなんとなくじゃあそれを頑張ってやるぞっていうよりも、それをやることによって余計なこう負荷がかかりすぎたら嫌だなとか、なんか自分がまた一人で全部やらなくちゃいけなくなったら嫌だなみたいな、ちょっとこう抱え込みすぎる傾向があるのか、そうならないように気をつけたいなって感じがあります。でも実際ペンタクルズのページというカードも出てるので、仕事に対してはちゃんと価値を見出して自分の思ってることを形にしていけますよっていうメッセージが出てます。人間関係見てみますね。人間関係はペンタクルズのエース、そしてワンドの5、ソードの4ということで、なんかね、関係性においてはやっぱりこの人との関係はもう絶対に大事なんだっていう人もいるのかなって感じがしますね。ペンタクルズのページっていうのはもうここから生まれる本当に価値あるもの、実りあるものみたいなのがあるので、誰かとの関係においてはそう感じている。だけれどもなんかお仕事なのか、役割としてなのか、人と関わる機会がなんかちょっとごちゃごちゃあって、そのごちゃごちゃが面倒くさいなみたいな感じがして、ちょっと一人でゆっくりしたいんだみたいな、そういう感じがあります。なので誰か本当に心を通じ合える信頼できる人がいるのであれば、その人との関係っていうのは続いていく。でもその他諸々のなんか日常生活の中で出会う人たちと関わる人たちの関係っていうのが、ちょっと慌ただしいのかなっていう感じがしますね。そしてそういうのも全部なんかさそりさんって感知してしまいそうですもんね。なんかこの人ちょっと今イライラしてるのかなとか、なんか世話しないなみたいなことも感知して、あまりこう人に惑わされずに自分は自分でゆっくりしたいなみたいな気持ちになるかもしれませんね。でも大事な人とつながっていけてるわけですから、そこは安心しておいてください。そんな感じかな。なんか通じましたとか参考になりましたという方はぜひいいねボタンやチャンネル登録でコメントでね、ぜひ教えてください。はい、では最後にもう一枚オラクルカードを引いてみたいと思います。さそり座さんの3月前半、はい、どうでしょう。このカードが出ました。このカードを見てなんか感じることがあれば、やはり皆さんも感じていただきたいんですけど、やっぱりなんか感情的な影響ってすごく受けやすいので、人からさっきも人間関係のところでなんかこう他者との関係においてちょっとなんかもうごちゃごちゃして面倒くさいなみたいな感じもあるかなと思ったので、本当にここは信頼できる人とだけ付き合うみたいな感じでもいいかもしれませんね。なんか変にこう引っ張られたくないしね、この時期。自分にとって有益な時間を過ごすっていうふうにもう意図して決めていただいて過ごしていただいたらとっても豊かになると思います。その周りの人が見てどうとか、周りの人に認めてもらうためのどうこうではなく、自分にとって必要な時間を過ごすっていうふうに意図していただくと本当にそうなりますので、前のことに惑わされずに豊かにお過ごしください。ということで最後までご視聴ありがとうございました。失礼します。